左手くらまれましょう。声をお聞きください。左手くらまれましょう。声をお聞きください。肩車している方にお願いします。小さなお子さんが怪我をしないよう、お子さんは抱っこかおんぶでお願いします。歩道上で立ち止まって花火を見ている方、皆さんの後ろからも大勢の方が続いています。横断歩道や歩道上での立ち止まって花火を見ることはできません。皆さんの後ろからも大勢の方が続いています。立ち止まることなく、それぞれの方向へお進みください。皆さん、周りをよくご覧ください。皆さんの他にも大勢の方が利用します。